3万7000円かかってます。今今度は ですよね、そりゃ。ああ、間違えた。あ、よかったんだ。ならんのかい、結局。目押しミスったかと思った、びっくりしたよ。もうどうしよう。もうやってないのは、しずくちゃんだけなんで。頑張ります。チャンスだって。ジャック。なんか引きたい。おお、大チャンスですね、大チャンス。これはまたいい色が。
チャンス。緑でやってくれるっしょ。3球目が大事ですからね。大丈夫でしょう、緑まで行けば。お、ここで、あ、またお、チャンス。終わっちゃいました。チャンス引いたけど終わっちゃったよ。上乗せもなしに、やばい。いい感じだよ。勝負じゃ。次回予告が早いもん勝ちよからの研修でしょう。トンってやれました。はい、お弁当箱。おっ、なになに。おお、お、赤。あ、今矛盾しましたよね。赤が光ったけどベルが揃った。大人だった。ピピピピピって。人体を詰まった。ボーナス確定。すごい、次回予告でボーナス確定です。やりましたよ、頑張ろう。2つじゃ赤かな。まあ赤ですよね。もうここは轟でいきますね。おお、旗大きいよこれ。旗大きくて夜になったらいいんです、背景がね。あ、ラクダレースあんま行かないんで、これ暑いやつ。ムチじゃなくて、うちじゃなくてハリセンだったらね、いいんですよね。おー、優勢優勢。ラクダ頑張ってる頑張ってる。よだれ垂れてる。ゴールはどこよ。あ、ゴール、これキラキラしてるんでチャンスアップです。ゴールの種類にもよるんですよ。お、ハリセン、これ熱いやつです。普通はムチなんですよ。やりました、よかったです。キリキリ楽勝、100ゲームちょうどね。はあ、頑張ります。今度こそ、今度こそ
だけに入れよう。あ、2つ一気に2つだったから3つか。赤だよな。赤だよね。まあけどこれで頑張ります。私はねこいつで I love you。 締めは川上くんに。うっそお弁当箱が効いた。お、ホットタイム行きました。超ホットタイム行きたい。
一人だしね。大研修、ここで頑張ろう。お、頑張ってるぜ。お、なになに、おー、あー、猛犬舎に入りました。あー、子パンダかわいいね。猛犬舎ですよ。おー、じゃあ、おー、やっぱ猛犬舎なだけあって面白い。入ってます。あー、夕方でどこでしょう。あー、ラクダです。お願いします。あー、ゴールが、あー、無知だしね、配線がいいんですよ。弱いなー。ほらー、よかったー。もう本当のラストチャンスですよ、これ。頑張ります。ラクダを担いでゴールね。頑張ります。あー、もうかよ。もう、まあ、かなだですけど頑張れますよ。ここは轟ですかね。プラスはしてくれる気がしますけど、ミドルまで行ってるんで。お願いします。いやー、嘘、嘘、終わった。うわー、うわ、つらい。マジで、いやー、ある、よかったー。あったよ。車、3つで轟です。だいぶ待ちましたね。お待たせしました。これで頑張るね。轟さんで頑張ります。お、ノルマが結構溜まってるって、これすごいいいことですよ。出張、出張、あんたたち、いいとこ見た。
やばい。マジで。助けて。よかった。助けて。助けてあげたよ。よかった。すいません。もう疲れちゃったよ。あ、そういうことだったんだよね。でも若ー、期待させないで。どうしようか、どれがいいかな。どれがいい。どれでもいいけど、まだこれはあれだから。あー疲れたー。これで頑張るよ。10か、最低10はつくんで、最低のやつですね。終了終了。しょぼーい。終了。540枚でした。ですよね。ピーポピーポピーポピー。こんなテンションじゃないんですよ。はい、実戦終了しました。ヤマロンの番長、サラリーマン番長ですね。いかがだったでしょうか。なんかね疲れましたね。入んないんですよ。けど最後の方は初当たりが本当早くって、けど頂きに全然入んなくって、まあ何百枚200枚とかそれぐらいばっかりが多かったんですけど、なんとか勝つことができません。無理ですよ、あそこからは。あそこからはちょっと無理ですね。投資は3万8000円で回収380枚。3万8000円投資して380枚。そうなんですかね、これは。いや面白かったんですけど、演出とかはすごく楽しくて、いろいろ、まあ、前のやつを継承しつつ演出がすごく新しくなっていたり、頂き中も3人の中から選べたりして、すごく楽しいなと思ったんですけども、頂きで乗せることができなかったんで、私がちょっともう一回研修をして頑張りたいなと思います。私がエリカで、ちょっとおっぱいが足りなかったかな。ボヨヨンってしてましたからね、エリカ先生はね。先生なのかな。ということで今日はですね、ちょっと負けちゃいましたけども、また次回頑張りたいなと思います。バイバイ。